コンチェスクです。ホームスケープ続きやっていきます。現在のパズルレベルは8170です。現在のストーリーを説明している間に高評価ボタンをポチッとよろしくお願いします。現在のストーリーは湖の向こう側第3マップバロー城をリフォーム中で、バロー城の左の方にある奇跡の泉とその休憩所をリフォーム中です。ここをリフォームしまくってお客さんを呼べるようなリゾートスパにしようと企んでいる最中なんだけど、前回宣伝のために記者のエレンを呼んで取材をしてもらって、でいい記事を書いてもらおうと思ったんだけど、マイクロフトおじさんの対応が悪くって、なんかもうドン引きして帰ってっちゃったんだよね。あ、もういいです、帰ります、さようならみたいな感じで、でこのままだとろくな記事書いてもらえないなってことで、結構やばい感じです。でそれとは別に、こっちでこの泉の水をねボトル詰めして観光客に高く売りつけようとしてるんだけど、こっちもこっちで泉の水が急に濁っちゃって原因不明で困ってるんだよね。で泉の周りを掘り起こして原因を究明しようとしたら、まあ、そんなことしなくてもラウルが地中レーダーみたいなやつを使えば原因がわかるかもしれないよって教えてくれたんで、今からそれを使って調べるところです。で日にちが経ってキャサリンとミセスブルームが来てくれたんだけど、多分ミセスブルームが来たってことはまた揉めるんだろうな、おじさんと。これがラウルおすすめの地中レーダーかな。というわけでやっていきます。レーダーをオンにするカランを作る。まあ、キャサリンには悪いけど先にレーダーをオンにしよう。ちょっと気になるよね、濁った原因。ふむ、確かに芝刈り機に似ているな。念入りにスキャンして、おお、なんかデータが出てきたぞ。すごいぞ。データを見てみたら2つの泉は並んで存在していたんだ。あー、なるほど、じゃあ混ざっちゃったってことか。でさ、確かさ、オースティンがさ、その濁った水飲んでみたら硫黄みたいな匂いがするとか言ってたから、温泉の元なんじゃないの、もしかして。まあ1つより2つあった方がいいだろう。でもそのことはこのミネラルウォーターから硫黄の匂いがする理由にはならないぞ。ラウルに聞いてみたんです。光線の水があまりに早く減少してしまうと他の泉の水が流れ込んでしまうことがあるようです。もう一つの泉には硫黄が入っているんですよ。なるほどね。いつ硫黄が混じってもおかしくないミネラルウォーターなんて提供できないぞ。オープンする前にこの問題を何とかしないと大変なことになるぞ。どうにかして2つの泉を切り離す方法はないのか。きっとそういう装置があるはずだ。オースティン、誰かに電話して聞いてみてくれないか。すげえアバウトなお願いだな。誰に聞くんだよ。私の友人の中だとラウルかジェブが手伝ってくれると思います。ここへ呼びましょう。2人揃えばきっと何か解決策をひらめいてくれるはずです。アバウトなお願い。頼むぜ。ギャラは払う、おじさんが。特に無駄口は叩いてくれないから、これ触ったらなんか喋る。地中レーダーを購入すれば庭に穴を開けずに済みます。面白いですね。芝刈り機のようですがレントゲンのような機能を持っているんです。なるほど。あっと、昨日返信するの忘れていました。新着メッセージがこんなに。オースティンは人気者だな。さて休憩を取って少し息抜きが。もうどうでもいいや。続き、ラウルとジェブに電話する。キャサリン、すまんな、カランは後回しだ。皆さんこんにちは、ラウル、超久しぶり。あ、地中レーダーですか。皆さんの本気度がわかりますね。さあお前たちの泉を見てみよう。ラウル、超久しぶりだよ。いろいろとアイデアを出し合って。それでどうなんだ、光線と硫黄の水を切り離す方法は何かあるのかね。掘ってみることはできるが、おすすめはできないな。レーダーによると、岩水層はかなり柔らかいようだからな。掘り返したら、この泉は土で埋もれてしまうだろう。だけど、ラウルと僕で泉の分離装置みたいなものを設計することはできるでしょう。例えば、水圧を調整するために、二つ目のポンプを設置してみるとかね。はあ、何それ、頭いいじゃん。分離機に硫黄センサーを取り付ければ。一番大事なのは素早く問題を解決して
最初のお客様が来る前に硫黄の匂いをなくすことだ。出ないとここでくつろぐことができないからね。この二人が組んだら最強じゃん。早速アイデア浮かんだし、もう一つポンプを作って水圧を変えてあげればどうにかなるってことか。よし、じゃあ続き見ていこう。熱い男の職人技が光るぜ。分離装置を設計する。圧が強すぎると泉が噴射してしまうかもしれないぞ。木の周りにもパイプを通さないと。シュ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 。うわ、なんか書いた。いい知らせだ。分離装置を設計したんだが、できるだけシンプルに設計したおかげで万が一壊れても子供でも直すことができるぞ。子供でも。こんな複雑な装置の周りで子供を遊ばせたりはしませんよ。子供の頃、父さんを手伝ってアイロンを修理したことがあるんです。そうしたらアイロンに無線が入るようになってしまって。なんで？どんな機能を持ってんねそのアイロン。まあ正直言うとあれはお前のせいではなかったぞ。それにオリビアも怒らなかったしな。なんたって無線機能のついた新しいアイロンが手に入ったんだから。やだな、アイロンジュージュー使ってる時になんか知らない人の声を受信しちゃうんでしょ。怖いわ。みんなから見える場所に設計図を置きましょう。そうすれば今後分離装置を修理する時にあの発明アイロンの二の舞とならずに済みますからね。部品が届いたら分離装置を組み立て始めましょう。オッケー。おっと、ミセスブルームが来たぞ。お、キラリーン。最高じゃない。リゾートの準備を進める代わりにどうのこうの。ちょっと読めなかった。褒めてたのか苦情言ってたのかちょっとわかんないけど。みんなそそくさとどっか行っちゃった。ミセスブルームと話すのみんな苦手そう。キャサリンは何してんの。キャサリンは、ああ、ここにいるんだ。オッケー、じゃあ続き。おっと、いよいよキャサリンの出番だ。花壇を作る。その1。お、選べるんだ。あ、これハート型っぽい。せっかくならハート型にしようぜ。これにしよう。イエーイ。空っぽの花壇、まるでマイクロフトのようね。きっと花は必要経費にならないって言ったんでしょ。そんなことねえよ。まだやってないだけだよ。ミセスブルーム、違いますよ。花は植える時間がなかっただけで、これから植えるんです。オースティン、おじさんをかばう必要はないのよ。彼のことはよくわかってるんだから。オースティン、何か落ち込んでいるよね。ママが言ったことを気にしているの？キャサリン、違うんだ。今日はずっとバタバタしていたからね。でも君が来てくれて元気になったよ。あ、きっと新鮮な空気が必要だったのよ。さあ、植物を植えるのを手伝ってちょうだい。オッケー、ここに植える。ハート型の花壇にパンパカパーン。どうでもいいけどさ、これ上でキャンプファイヤーしてんじゃん。花に悪くない？こんな近くで火を起こしてたら。まあ、いっか、続き。花壇を作るその2。うおい。なんだこれ、盆栽か。オースティン、どうしてそんな役に立たない植物なんかに構っているんだい。それからどうして教えてくれなかったんだね。ステファニーが、あ、キャサリン、おっと、二人のデートの邪魔をしたようだね。バローさん、こんにちは。大丈夫よ。何も邪魔なんてしていないわ。それに植物は役に立たないこともないのよ。人々を魅了してくれるし、庭を素敵な雰囲気にしてくれるからね。キャサリン、素敵な考え方だね。きちんと整備された植物があると、上品さや特別感が出るよ。そうだ、ここは二流のボトル詰め工場じゃないと、お客様にも感じてもらわないとね。
キャサリン、もっと植物を植えておくれ。しかも一番いいものだけをね。さっきまで植物うざそうなこと言ってたのに。黒部の木を植えるのはどうかしら。常緑樹である杉の一種なの。育つのが早いし手入れも簡単よ。あ、なんかよく見るあれ、クリスマスツリーっぽいやつ。ロマンティックな散歩にぴったりな雰囲気になるだろう。そう思わないか、オースティン。余計なお世話だ。ちょっと二人とも照れてた今。よし、じゃあ続き見よう。黒部の木を植える。レレレリン、あーいいね。でも工場と反対側に植えてるけど。キャサリンはおじにいい影響を与えてくれているよ。お金の無駄だってまた文句を言われるかと思ったからね。植物が嫌いな人はいないって信じているの。どの種類が自分に一番合っているのかさえ分かっていればね。マイクロフトおじさんは気難しくて要求が多いんだ。でも自分の提案にはいつも喜んで耳を傾けるし、どれも同意しているよ。甘いバラの香りがあれば、バローさんの心も安らぐのかも。ママですらバラの香りを嗅ぐと表情が柔らかくなるもの。あ、そうなんだ。バラの香りってどんなんだか思い出せないな。いい考えだね。リゾートに続く橋のそばにバラを植えよう。花は目の保養になるし、その香りでストレスも軽減されるはずさ。オッケー。特に喋りはしない感じかな。この辺に植えるってことかな。よし、じゃあ続き見よう。バラを植えるその1。そっちかい。おー、いい感じじゃん。バラってこんなピンクなのってあんの？あんま印象にないけど。まあそういうもんか。父が入れてくれる特別な紅茶の香りがするよ。なんかバラっぽい香りのするお茶飲んでんのか。このローズの品種はパッド・オースティンという名前なの。へえ、オースティンという名前がついてんだ。あなたと共通点が多いみたいね。どちらもオースティンという名前だし、香りもいいわ。すごいね。紅茶を入れずに香りが楽しめるってことかい？私もお気に入りの花が見つかったみたいだよ。バラにこんなに花っぽくない香りのものがあるなんてね。え？それなんかどっか別の匂いじゃないの？大丈夫？実はバラにはフルーツや蜂蜜、スパイス、苔やキノコのような香りがするものもあるのよ。マジで？知らんかった。さらにはチキンスープみたいな香りがする花もあるって聞いたことがあるわ。もうそれ花である必要なくない？なんでそんな匂いするんだろうね。それは絶対に植えない方がいいね。そうしないとモフモフの庭師が全部食べてしまうよ。植えるのはバラだけにしておこう。オッケー。キャサリン、なんか喋る？モフモフの友達の面倒を見ましょう。ヨガと掃除どちらがいいでしょうね。どっちもやったらいいじゃない。よし、続き。バラを植えるその2。そこに植えるんだ。工場の方に全然植えてない。なんて美しいんだ、キャサリンは。本当にすごいね。キャサリン、やっとこのリゾートを華やかにしてくれる人が現れたわ。どういうわけだか、執事たちにはこれができなかったようだから。ミセス・ブルーム、私はただ、その、私たちは、わかってるわ。今からやるところだったんでしょ。でもキャサリンが先を越したみたいだし、あなたは川岸の補強作業に移ってちょうだい。娘が川に落ちたりしたら大変だわ。あ、はい。ママ、大丈夫よ。オースティンが私を守ってくれるわ。ええ子や。頑丈な岸にあなたを守ってもらう方が安心よ。いつも何かやらかす誰かさんじゃなくてね。全然信頼されてねえ、オースティン。
かわいそう。電話しだしたし。どこに電話してんだろう。ちょ、なんか喋ってくれるかな。喋らない。よし、続き。騎士を補強する。あ、そっちか。単に岩で囲っただけだけどな。まあ、いっか。これで騎士も崩れないはずさ。それと、ミセス・ブルームは、キャサリンが川に落ちる心配せずに済むからね。オースティン、大丈夫よ。ママは結構我が強くて、時々すごく批判的になることがあるの。でも、君のお母さんの批判的な意見のおかげで、世界一のリゾートが作れるはずさ。そうだね。シュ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 。お、なんかジェブがなんかやってる。スクさん、エレンがこんなことをホームスペースに投稿しているんです。世にも最悪な出来事という本の中にいるみたいです。って、何か困っているのかもしれません。電話してみましょう。え、あ、ここの施設の悪口じゃなくて別の話？なんだろう。ミセス・ブルームが来て、もしもし、エレンですか？ホームスペースの投稿を見ましたが、どうしたんですか？ああ、それはお気の毒でしたね。私にできることがあったら何でも言ってください。なんだ、なんか別件か。オースティン、同情するだけじゃダメよ。どう手伝ったらいいのかわからないなら、誰かに相談しなきゃ。それで、エレンに何かあったの？今日の撮影のために徹夜したら、疲れ切って撮影に臨む力が出ないようです。それで困っているみたいなんですが、どうしたら彼女の力になれるかわからなくて。なんか栄養ドリンクあげたら？あ、ここの奇跡の泉の水あげたら？濁ってるけど。もうすぐリゾート施設のオーナーになるっていうのに、ここにエレンを招待してちょうだい。彼女を元気づけて創作モードに戻れるようにしてあげるのよ。ほっほー、なるほど。ここでスパを体験してもらうってことだね、エレンに。それはいい考えじゃん。前回失敗したから。え？プレオープンするんですか？いいですね。それなら急いで分離装置を設置しないと。さっき部品が届いたんです。お、やったね。エレンすぐ来るからな。もうすぐやんないと。ママ、オースティンもう行かなきゃ。でもすぐ戻ってくるわね。え、なんで？わかったわ。何をするのかわからないけど頑張ってね。え、なんか言ってたけど読めなかった。オースティもなんか言ってた。さよなら。何の用事があるんだろう。ここにいてくれたらいいのに。寂しいよ。よし、続きだ。ラウルが暇そうだ。ラウル、なんかやる。あ、分離装置を設置する。これやらないと。エレンを招待するってやったら分離装置ができる前に来ちゃうよ。ウェイ。そこにもう剥き出してやるんだ。ちょっとなんかあんまりだけど。もう少しでポンプが完成するぞ。だが、これを設置する前に硫黄の水を入れるタンクを取り付けないとな。では、それは任せたぞ。私はやらなきゃならない汚れ仕事があるからね。なんだ？あなたの授業にぴったりな表現だわ。あなたにも得意なことがあったみたい。弁が立つっていうね。私の長所に気づいてくれて嬉しいよ。だが私は君の泥のことについて話しているんだよ。私が取り除こうとしたのに君が必死で止めてきた泥のことをね。まあ今は泥風呂という使い道ができたがね。そういえばオースティン、昨日パイプを泥風呂までつなげられなかったんじゃないのかい？お前が止めたんだろうが。言いたいことは分かりましたよ。今すぐ作業に取り掛かって、すぐに泥風呂に泥を入れます。アミーゴ、ジェブといろいろ話し合ってやるべきことがどうのこうの。それでは失礼するよ。アディオス。え、さようならラウル。手伝ってくれてありがとうございました。さようならラウル。出番短いよラウル。もう一回行っちゃうの？もうポンプを作ったから仕事は終わったのか。じゃあ5000万円おじさんに請求しといてね。一仕事5000万っていう相場だから。オッケー。
というわけで、じゃあ今回ここまでにしとこっかな。ミセスブルームこんなとこでくつろいでたけど。次回は、エレンを招待する、泥を入れる、タンクを設置する。あ、まだ完全に完成してたわけじゃないのか、これ。なるほど。どうでもいいけど、ここのさ、花壇さ、やっぱりキャンプファイヤーに近すぎる気がするんだけど。丈夫なのかな、火に対して。だったらいいけど。よし。というわけで今回この辺で終わります。高評価ボタンをポチッとよろしくお願いします。続きをお楽しみに。それじゃあまたね。バイバイ。どんぐりがめっちゃ走ってる。